目を開けたままくしゃみをすると絶対やめた方がいいです。目を開けたままくしゃみをすると眼球が飛び出る可能性がある。くしゃみは速度にするとなんと時速300キロ以上。これは新幹線と同じくらいのスピード。くしゃみはこれほど体にとって負担が大きい行為なので、目を開けたまま思いっきりくしゃみをした場合、眼球脱臼といって眼球の半分が前にはみ出してしまうことがあります。くしゃみをした途端肋骨を折ったという事故やぎっくり腰のきっかけとなることもあります。くれぐれも姿勢を正しく、背筋をまっすぐにしましょう。ちなみにくしゃみを連続で出し続ける世界記録は441回。